さん、こんにちは。淡井圭介です。本日2024年、3月の30日、17時1分、昨日の阪神タイガースの試合と、あと、まあ、その佳子さまが僕と結婚するにしても、そうじゃなかったとしても、別のものと結婚するとしても、東京出身というわけじゃないですか。で、岸田さんも、東京出身で、まあ、万博の件もそうですけども、結局外務大臣もされていた。で、話をこう総合するとどうなってくるかって言いますと、昨日阪神タイガースの試合で、青柳選手という阪神タイガースの選手がピッチャーとして存在するんですが、マウンドでボークという行為を行ってないのに、審判が無理やりボークという宣告をしたんですね。で、それについて、VTR でしっかりと検証してみたらわかります。で、動画、最初、私の方で、多分その瞬間が映ってる動画だと思うんですけども、まあ途中でスマートフォンの容量がなくなって iPad で撮影をし始めて、で、その iPad で撮影していた時だったんじゃないかなと思うんですけども、それね、スポーツの試合、去年も阪神タイガースの試合で、再三私が、言っていたんですけども、それによって審判たちも、まともに動くように変わってきたりとはしたんですけども、審判が試合中に、その、判定をね、間違えると試合の、点数の入り方が逆になるんですよ。だから勝ち負けはひっくり返ってしまうんです。で、今年は、優勝回数が少ない、最下位の数が、阪神か横浜ベイスターズが、一番少ないんです。最下位の数が一番多いんです。で、優勝回数は横浜ベイスターズが少ないから、まずリーグ優勝をしっかりとさせてあげると。で、パ・リーグは楽天かロッテという形になってくるんです。で、頭なんかカスヌンとか、どちらの選手に行くとか、そういった部分があるから、それこそ、ルール、法律でコンピューターの内容とか整合性全部合わせていくと、やっぱり、昨日の試合に関しても、無理やり、審判がボークを言うことによって、東京のその、わがまま体制がね、結局ずっと、続いていこうとしている。で、それによってエネルギーの残存量問題が解決できないという方向になるんです。昨日の試合の結果見てもらったらわかると思うんですけども、12球団すべて。同球場があるところを、全部同球場の、本拠地のところが買ってるんですよ。びっくりでしょ。阪神タイガースが開幕戦で巨人に対して3連勝絶対しなきゃならなかったんです。で、横浜ベイスターズも3連勝しておけば、まあその後、試合が行いやすいと、まあこういうふうな形になってきています。今までの件をすべて考えると、2019年に淡井圭介は、佳子さまに会いに来ましたと。結婚話の件でと。結婚の件についてということで、2019年、皇居の方へ行って、結局会ってもらえなかった。それは皇宮警察の者たちがテレビに会うんだ、テレビに出るんだったら、うがでええわとか、なんか全然違うことを唐突に言い始めた。私が言った内容と違う内容を言ってきたでしょ。妨害を、皇宮警察の人たちがしてきたっていうことになるんです。そこで線引きを今度は、佳子さまたちの方がしっかりと行って、すぐに僕に連絡をするだとか、そういった対処がとても遅いのと、ほったらかしにしすぎなんですよね。で、その間どうだったかって、ヤクルトは優勝したりしてたでしょ。東京です。無理やり僕は悪いっていうような形に持っていこうとしていた。だから話の真実とかけ離れすぎてるんですよ。だからその辺のところがエネルギーの残存量問題の解決とも直結しますし、今日の試合でも例えば解説席でふざけるようなことを言ってたら、読売ジャイアンツ側の人が、原監督なんですけど、元監督の原さんなんですけども、空手チョップだとか、ラリアットだとか、解説席でふざけるようなことを言ってたんです。だけども結局巨人が点数取れてるでしょう。逆の世界を作られてしまってる。だから
この間の訴訟の件に関しても、調停の番号とかも出している以上、何か裁判を始めなければならなかったのに、少なくとも晴れ間整骨院の件は訴訟はそれで提出していることになるから、始めれるはずなんですよ。だ上田裁判官も、裁判官も、間違えることによって物事がひっくり返っていくっていう部分もあって、その上田裁判官というものは、もともと宇賀なつみと行動を共にしていた人間であって、多分親族のものであると。まあ、一回そのテレビ局との関係を切り離さなければならないのは、皇室の人たちであって、淡井圭介じゃないんですよね。で、テレビ出てる大越アナウンサーとか、それだったらテレビに出れませんとか言ってるんですけども、それが話がおかしいんですよ。佳子さま自体がテレビ出てたじゃないですか。ずっと逆のことを言ってくるんですよ、テレビ出てる人は。この内容をそのスポーツ業界の人間も聞いたときに、審判団も含めてですよ。だから僕は法律名出しましたよ。詐欺のところから、公正取引法の違反だとか、組織的な犯罪という形になってきますんで、晴れ間整骨院にも出入りしてた人間、こう人のつながりをつなげていくと、もう全体的にそうなるんですよ。で、横領事件だとかそういったところって、今まで、そのエネルギーの残存量問題を軸にして政府も政治も動いていなかった。だが万博というものを開催した。で、それだけじゃなくて、高い建物をずっとビルを建てっぱなしだったでしょう。で、それについて、建設業界に対して票欲しさに、是正をしなかったのが自民党や公明党という立ち位置になるんですよ。ただ、これは他の党も含めてなんですけども、その建設業界に対して仕事を回すことによって票が入るという仕組みがあるのであれば、医療業界もそうですよ。あと警察関係もそうですけども、公務員の人たちもね。だからなかなか脱却しようがない状況で、全員他人事にしすぎなんですよ。他の人に任せすぎて、自分がしっかりしなきゃならないっていうことをまず全員が理解していない。で、長嶋茂雄さん、まあすごくご老体の方が球場に来てましたけども、そう呼ぶべきではないですね。だからそれが逆のことをしてしまってるんですよ。V9 をしたっていうことは協調性がないっていうわけであって、頭の中とか、審判のジャッジとか昔からむちゃくちゃなことしてたんでしょ。昨日のその青柳選手のボークもそうですけども、昨年の阪神タイガースの試合で、散々、間違ったジャッジ。意図的なのもかなり含まれてるでしょ、昨日のボークの件を見る限り。足なんか、ほぼそのままですからね、青柳選手。ボーク、一応、もう一度確認しました。13項目ほどの内容、ボークに該当するかどうか、どこも該当してない。で、インターネット上で上がってる動画っていうものは、青柳選手が、はって言ったそのところだけ、クローズアップされて、暴行を宣告される前の映像は世の中に出ていないんですよ、YouTube で。っていうことは、テレビ局やプロ野球業界と組んでるっていうことなんですよ。だから組織的な犯罪っていうことになるんですよ。そこの、その背後にあるのは建築業界という大きな、もう化け物のような存在であってね。だからお金にその一部取り憑かれているといったらもう取り憑かれている状態なんですよ。で、高い建物を建てなきゃならないっていう発想自体がナンセンスで、エレベーターはね、それだけ高いフロアまで登っていくっていうことはエネルギーがたくさん消耗されるわけですから、人口はずっと減っているのに、高いビルを建てる必要はそもそもないんですよ。空き家をいっぱい作ってる。で、昨日のその阪神タイガースの主審、あれ誰がしてたんです？で、主審だけじゃなくて、その主審の行為を止める人間が淡井圭介でなければならないんです。淡井圭介がダメだって言われたら声を出して言ってたら、それすぐにやめないと。
審判より上の存在なんですから。あなたたちがエネルギーの残存量まで解決できるわけじゃないんですよ。そのために努力してきたわけじゃないんですよ。むしろその汚いジャッジの方法で多額の収入を得てたのは審判団の人たちなんですよ。審判団連帯責任ですよ。分かってます？一般社団法人に関する法律、設立時の人間から役員からその社員まで全員連帯責任。だからおかしなことをしている人間がいたらみんなで異を唱えなければならない。それに腹立てて審判が退場なんか言ってたら審判を退場させなきゃならない。説明何もなかったマイクで。なぜ暴挙なのかっていう。映像を見る限り一切暴挙に抵触するような内容はなかった。で、今日の試合に関しても点数の入り方が変ですね。何かおかしなルールにすごくコンピューターがこだわってる。で、その背後に結局何があるのかって言ったら、解説席で、まあ、淡井圭介は途中で高校野球が今どうなってるかなと、途中経過を確認しなかった真実がわからないから。まあ、報徳学園が勝ちましたけども、それでチャンネル戻して、ツーランホームラン打たれてます。2点差だから、だから自分たちが2点取って、違うよ。阪神タイガースが2点取ったらいいねん。巨人が今までの分を浴びて、地方に点数分けないと。今までのことを詫びないと。V9 っていうとんでもないことをしでかしてしまって申し訳ありませんでしたと。頭の中の搾取とかしてましたと。ジャッジでも、正当性のないようなことを行っていましたと。正直言わないと。今までそれいっぱい見たことがありますから。昨年もそうです。昨年もそうでしたけども。それはホームページは淡井圭介の履歴にある程度記載しています。あれ、ある程度なんですよ。他にも、ジャッジの仕方、明らかにこれ、間違えてるなっていうのはいっぱいあるんです。本当にキーワードいいタイミングとかはどうしようもない部分とかあるかもしれませんよ。人間です。人間のすることですから。それは間違いはあるかと思います。けど昨日のポークに関しては、あれは絶対間違えない。意図的じゃなかったら。1たす1を間違える人間なんかいないです。ほぼほぼ。赤ん坊とかを抜けて。まあ、この状況がね、スポーツ業界側だの、政治側だの、なんだのっていうのはないんです。すべて繋がってますから。それ政治側の人間がスポーツ業界との関わり合いで、本当のことがバレたら困るから、政治側とスポーツ側と、分け始めたのであって、すべて全部ずっと繋がってるんです。で、まあ他には当てはまる法律名はいっぱい出てくるとは思うんですけども、それも動画の撮影とね、あとパソコンの打ち込む作業で、僕は追い回されるだけで、みんなもうどうでもいいんだったら、もう僕もどうでもいいやって正直今日の試合ではもうなりましたね。これは阪神タイガースのマウンドにいる、若竹選手、ちょっと今頭取られてる状態なので、まあ、先発のピッチャーの人ですけども。だからその辺のところは点数取られた得点に関しては、まあ、個人的なその選手による内容ではなくて、コンピューターによる、あと解説席による身勝手な内容によっての得点の仕方なので、いや、他の正々堂々と行っているところであれば、法律通りにね、解説席で原監督はああいうふうにふざけてた内容、さて30分頃に言い始めてるんですよ。15時30分ぐらいに。だからさっきの空手チョップとか、ラリアットだとかね。だけど得点できてるでしょ。だから昨年オリックスと阪神タイガースの試合で、阪神タイガースの選手も基本的に笑っちゃダメだし、それは相手選手も同じで、相手選手も結構笑ってるんですよ。笑顔ね、マウンド。で、それは必要かっていうと、真剣勝負の中ではそれは必要じゃない。笑ってると点取られる。それは解説席も同じで、解説席に、オリックスバファローズのファンのジャニーズの人間が来て、まあ、笑っている、喜んでいる。そうなると、かなり打たれてましたね。5点ぐらい取られてましたね。
同じルール、私と全く同じルールであればそうなんですよ。だから、東京側の人たちが自分たちに緩いルールを、自分たちに甘いルールっていうのを採用してる。で、得点できてるだけなので、そこに実力を見極めれるだけの材料になってくるかっていうと、数字的に、そうじゃないんですよ。だから神奈川県の横浜ベイスターズが優勝あたりが妥当だと思いますよ。佳子さまの結婚に関してもね。東京出身ですから。ここでやっぱり、その第三者的なチームのところの優勝の方が無難だし、まあ、一番、優勝回数が少ないだとか、まあ、そういう部分がありますからね。普通はみんなでそこを援護してあげなきゃならない。それは阪神タイガースが負けて援護じゃないんですよ。巨人が仮に明日勝って3連勝したら、横浜ベイスターズが1位じゃなくて、巨人が1位だったらどうするんです？巨人が一番負けなきゃならないんですよ。今までのことを考えたら。最下位だって今まで1回しかなったことないんですよ。だから巨人が真っ先に最下位にならないと。だからその辺で自主性がないんですよ。東京人たちも含めてですよ。日本というところでまずまとめられなければ、まとまらないのであれば、世界をまとまるわけないんですよ。エネルギーの残存量問題に対して、全く真面目に、稼働できてない。ちょっとぐらいのことはしたと。太陽光パネルの増産だとか。そんなこと誰だって指示できますよ。風力発電に関しても、それこそ河川水門開閉式、地下水流ストレートトンネル、回転扉式、ダム発電に関しても、まだ全くだし、蒲田発電に関してもそう、消費と節約に関してもそう、自動車の生産量を、下げていくような話も聞いたことはない。だ一番に将来の人たちの命を、どう守るかっていうことがしっかりと、含まれて、対処ができてないんですね。だから昨日もあの試合終わった後、あれだけ審判の人に、文句を言ってたんですけども、あとはもうプロ野球業界に注文ですけども、今歩きながらごめんねって言ってきた人はもうどこの誰かわかんない。それされても鬱陶しいから、ごめんねっていう声が聞こえましたけども、どこ誰です？あー君か。じゃあ老人の声、君の声じゃない声聞かされてるわ電波で。老人男性の声で、さっきごめんねっていう声が聞こえたんですけども、歩いてる人物は老人男性じゃないです。これが日本が今まで、行ってきた、これは日本の科学ですよ。まあ、そこに国連も同じような機能をどれぐらい搭載してるかっていうところですね。意味がない。でね、昨日のその審判はまず誰かっていうことをしっかりと、表記するように、あと YouTube にアップロードするとき常に審判名、4人ともしっかりと表記するようにしておいてください。あとインターネットの文字関係のところに関しても、試合結果に関して、主審が誰か、累審が誰か、そういったところもしっかりと記載してください。見当たらないですよ。もうその方向性で最初から口裏合わせしてるでしょ。これ世の中大変なことありますよ。道理で3月下旬から物事おかしくなったわけですよね。だからその辺のところで、佳子様とか皇室の人たちもこういった状況っていうのを理解していただかなければならない。だから結婚問題も全部つながってくるんですよ。だからもうその時点で僕も、
いろんな部分でね、その、お手上げだし、嫌な思いするし。まあ、巨人が得点上げたらよかったんですよ。自分たちの得点を横浜ベイスターズ。イコールそれは自分たちの頭の中とか、腕の力、体の力、足の力、そういったものを渡すっていう行為になります。給与の算定表通りで良かったんだと思いますよ。他の職業行っても今更人材派遣会社だらけでしょ。で、コロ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 人入れ替えてるでしょ。雇用助成金やめて消費税を撤廃して、人を固定しなきゃならないような形にする。で、ただしそれでも、履歴書、だいぶコロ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 、ほとんどの人が変わるような仕組みに、世の中の仕組み自体は絶対になってます。その佳子さまの、その僕の健康問題に関して、その佳子さまがどういうつもりなのかっていうところ、その、まあ、ショートの動画の方で、僕の心の声について対応されてるその言葉に関して、こちらがどういうような心の声を送っているかっていうところね。で、その内容は一部分かってる人と分かってない人と、言葉をはっきり出てる映像と出てない映像と、もうこれ、その、めちゃくちゃなことしすぎなんですよ。何でも公にしないと。そうじゃなかったら、その、誰もが潔くならないんですよ。上だってこうしますよっていうような形でね。まあ、家の中では、例えば、佳子さまの声、今、しっていう声が聞こえてきたんですけども、佳子さまの声で、本当は会うっていう声が家の中では聞こえたりしてますけども、だけども、それによってね、絶対会えたことがあるかっていうと、そうじゃない。ただひたすら YK 助を孤立化させるような形で、スポーツ業界や他の団体とかが動いてきた。で、最終的に、まあ、結婚話のところに佳子さまが深く関わってきて、もや、その結婚希望相手は佳子さまに固定してある以上、その全てがもう明るみになってきたという形で、全ての真価が問われるということですね。誠実な対応されるかどうかっていう、佳子さまですよ。それとあと、各審判団もそうですけども、点数の入り方もそうですよ。解説席もそうですよ。それとあと、コンピューターの仕組みを明快にすることですね。自動での隠蔽機能が多すぎます。それは皇室を守るんじゃなくて、全人類を滅亡させる方向なんですよ。かといって皇室が滅びなさいっていうことを言ってるんじゃないんですよ。違うんですよ。ちゃんと全人類が生き残って皇室も生き残れる内容っていうものを、河川水門改式だも、地下水流ストレートトンネル発電だとか、車の生産台数を極端に減らすだとか、そういった具体的な内容があるのに、建築物ももう建てないだとか、被災地だけにするだとか、そういったことが明確にあるのに、なぜ政府が実行していないのかっていうことなんですよ。結局、我がの金稼ぎのためだったっていう形になるんですよ。無駄な書類遊びが多い。だから、六法全書に関してももっと簡略化したものにした方がいいと思いますよ。あとは相場的なものですから。重複するような法律だって多いし、本当は。たくさん本当は、減らして、法律で。素早く行動できるように、実質的な行動ができるように変えなきゃならないんです。以上です。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。もうご協力ご対応のほど、って言った瞬間、もう胸が苦しくなりましたから、潰されそうに。どうせ対応してくれないんだろうなっていうところがありますね。まあ、海外を見たときに、海外もどうせ同じような状況だと思いますよ。